ビーカーに水を 500ml 入れ、プラスチックスプーン8杯分の食塩を少しずつ入れてよく混ぜます。食塩がわずかに溶け残るくらいになったら、水溶液をしばらく放置し、溶け残りを完全に沈ませます。ビーカーに水を 100ml 入れ、3g の重曹を入れて、プラスチックスプーンでよくかき混ぜます。ビーカーに水を 500ml 入れ、2g のマローブルーを入れて、プラスチックスプーンでよく混ぜます。水溶液が紫色になったら、茶こしでこして、プラスチックコップに入れます。プラスチックカップに食塩水、重曹水溶液、炭酸水、レモン汁、食酢、石鹸水、卵白、にがりをそれぞれ入れます。それぞれのカップにマローブルー水溶液を入れ、様子を観察します。